女の子に慣れてない僕ちゃんが2人きりで1話を過ごせて大丈夫ここの表情ちゃんと見てみて。ちょっとなんかかっこよくなった。一口ちょうだい。フォスファミ。フォファーようございますからのこんばんフォ。はい、どうも皆さんこんにちは。よろしくお願いします。お願いします。はい、自己紹介してください。静岡王子です。京天枠です。静田匠です、よろしくお願いします。今日はこの、昔3人で寮住んでたんですけど、この3人で枠が今出てめちゃくちゃブレイク中のドラ恋を見ます。よし。ちなみにドラ恋はどんな？男子4人、女子4人で共同生活をして、その中で、恋愛ドラマを撮りながら私生活も撮りながらこうなんていうの、男女一組のペアを組んでそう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 ドラマを作っていくんだよね。そうでキスしたら恋が生まれるのかっていう本当にすごいんだよ。いや初めて見たでしょ。めちゃくちゃ見てるから俺ってな感じで、ドラ恋スタートでよろしいでしょうか。はい、じゃあせーのスタートでいこう。はい、せーのスタート。これおしゃれだよね。わオープニング前作もそうだけどさ、いやオープニングね、これ全部一発撮り。あ、ここは違うけど、違う、おお、ここはそれでそんなまだしないからまだしないよ。待って、合わせてるよ。おわくちゃん、そうか、お前知らねえんだ。しょうがしょうが、見てねえから。まだまだこれからよ。そんななんか撮られた顔してよ。これからこれからここのみんな集まった時の枠の表情いいからめっちゃ見てくれてる。ここいいよ。ほら。いい表情してる。ワクワクが止まらんな。いやがましいだけになる。いいな。楽しそう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。どうやってどうやって。女性、男性、コラボで作ってる。そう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 。8人が目指すのはドラマができる。キスシーンのある恋愛ドラマの主役。女子が組みたい相手を紙に書いて申告し、指名がかぶってしまった場合は女子同士で取り合ってペアを決める。それでは女性陣の皆さんの組みたい相手を。ストア！どこで止めとんのお前。いやいや、どこで止めてんの。ちょっと今のは面白かったよね。したくてもできるよ。ちょっと間をなんか。いやでもそういうことでしょ。まあそういうことです。女性陣の指名を発表していきたいと思います。そう、第一印象この人がいいみたいな。リオンさん、ワクちゃん来い。ペアを組みたい相手は祈っとけよちゃんと。ノノカさんのペアを組みたい相手はワクちゃん来い。ヤスさん、毎回やるんか。なんかちょっとリーダーシップあるじゃないですか。なんかやっぱみんなのことを結構まとめたりとか。あと面白いじゃないですか。仲良くなれたらいいなって思います。一日の目の夜でこんな、みやびさん、本当はあのこれちょっとカットだと思うから、あ、みんなでカレー作りましょうみたいな日があったんだ。そう、みんなでバーベキューした。バーベキューした、うん、ちょっとあって、ちょっと真っ白だけどな、俺頭の中でも覚えてないでしょ。もう覚えてない。私はののちゃんも楽しそうだろうなって思ってました。覚えてない。でもまあ第一印象でやすくんが気になってたので、もうやす2票入ってるから。そうだよ。あゆりさんのペアを組みたい相手はわくちゃん来い。けいすけさんです。おじゃん、来んなよ。え、ゼロ票なんですよ。さ、男らしい。あ、ゼロ。やばいでしょ。待って、一生懸命やばいでしょ。でもこの時止めてもいいよ。いない方がいい。あ、止めて。そう、自分で止めんな。止めてやれ。枠がゼロ票と。ゼロ票。これはでも見たわけでしょ。見たけど、でもゼロ票はすごい納得できる。鈴鹿王子から1票入りますから大丈夫。あ、本当ですか。じゃあありがとう。じゃあ両思いで。指名が被ってしまったのは辛いよね、このノノカとミヤビ。でも見えない。最初はグーじゃんけん。はい、ここじゃんけん。はい、じゃんけん。負けちゃった。ミヤビさん、はい、負けちゃった。ノノカヤスを勝ち取ったのはミヤビ。負けたノノカは自動的に残りの枠とペアに。あまりにはならない。それでは振り向いてください。この振り向いた時の表情とか面白いよね、みんなね、うん、よろしくお願いします。ちょっとにやけて鈴鹿を下げて好きな、うん、頭の中お願いします。お願いします。
しっかり目を見てちょここの表情ちゃんと見といてよ。ちょっとなんか顔でちょっとドラマ第1話のタイトルは一口ちょうだい。そこ一口ちょうだい。一口ちょうだいよ。え一口ちょうだいっていうドラマの台本の名前があってキスがある。しかもこの台本作った人がファンの方なんですよね。一般の方が作った。そうですそうですそうです。恋愛ドラマの役作りのために用意された。この4組中1組だけが挙手制で一夜過ごせる。役作りのために2人きりで一夜を過ごすことができる。同性ハウス。そうだから大丈夫なのさ。大丈夫やばいでしょ。やばい。なんか女の子に慣れてないワクちゃんが2人きりで一夜を過ごす。大丈夫やばいでしょ。見てないからな。やばいやばいもんな。見てないとこういう反応になるな。確かに。で、このやすさになります。だからごめん。これはやばい。やっぱすごいよね。これ想像以上や。やばい。すごいんだよ。カーテンないんだぜ。やばない。見ろよ、カーテンないんだぜ。丸見えだよ。電車の人全部ダメだ。あ、これ練習練習。あ、練習か。うん。何今のポップ。うわぁうわぁうわぁ進まねえよ、こんなところ止めてたら。何止めたんだから、なんか言ってよ、ちゃんと。いや、ちょっとただ、ずっとこれ、今から今からずっとこれずっとこれ刺激強め。あ、なんか照れてるっていいよね。俺、ここ好き。うわ、めっちゃ気にしてる。嘘、そんなだわ。そんなだわ。俺そんなだわ言われたから。あ、そっか。言われたと思ったらな。しらけすぎて。違う。と思ったら、積んでれない。あ、これカットが早すぎて全然理解できなかった。ちょっと。落ち着いて一回。あそこ今ね、枠が男らしいとこ見せました。で、ののかちゃん、あ、結構緊張したって言ったじゃん。めっちゃ緊張したわ。で、ののかちゃんがそんなだわっつってクールに出てったの。俺もその時はえって思ったんだけど、リビングでみんなにほらこう暑すぎ暑すぎっつって、ののかちゃんがツンデレな部分をめちゃくちゃ出してくる。でも俺それ知らないからさ。そう、知らないの。帰ってこない男を期待して待ってる私を分かると思ったよね。思ってないよね。一口ちょうだい。コップ大丈夫。当たってない当たってないよ。当たってないまだ大丈夫。当たってない、ギリギリ当たってないだけ。目つぶってるじゃん。当たったらどうするの。大丈夫、ここで測ってる。大丈夫、距離感はちゃんと距離感でここで測ってる。恥ずかしいね、これ見てるね。いや、恥ずかしいよ。ありがとうございました。いいじゃん。ここ帰ってこない男を期待して待ってる私、墓だと思ってたでしょ。優しい。今回の主役はののかさんと。おお、二人のキスが一番見たいと思ってます。絶対これ枠ののかペアかと思ったな。主役を勝ち取ったのはドラマに関してはどういう、このオーディション終わってすぐ。かわいい。そうなんです。これから撮影風景は多分見れると。トップ、待って、何のろかのおかげだよとか言っちゃって。しかもちょ待って、ここでね。いや、本心じゃん。はじめさ、あんなにさ、ツンツンしてたところばっかだったじゃん、ののかちゃんが。確か今の表情すごいよ。こっからもう、ののかがもう枠の虜になってるから。あれ、ちょっとごめんなさい。ののかちゃん泣けないの、受け止めれない。あ、ストップ。結構カットされちゃってるんだけど、ののかちゃんが全然泣けなくて困ってんだよ。あ、ここ今泣く、号泣するシーンなんだけど、はいはい、それができなくて困ってます。で、今ちょっとトイレから顔を覗かせてんだけど、こっからもうドラマが始まってるんじゃないかという展開が待ってます。どうぞ。はい、もうありがとうございます。ありがとうございます。なんか全部説明してくれた。なんかでも付き合うし、立つと顔映んないのよお前。おいおいおい。びっくりするだろ。ちょっともうここはもう行っていいです。2日目だよ。いや、ワクチンだって寮で2日目おいでとか言ってくれんかったもん。いや、言わねえな。気持ち悪いな。めちゃくちゃ気持ち悪いよ、そんなこと言われたら。キスシーン本番。ここや。なるほど。
大丈夫できる。よーさあ。それは半年前のことだった。青の光冷たいね。ごめんなさい。雰囲気どうしたんですか。鍵なくしちゃって。え、あの寮住んでる時の鈴鹿ですか。鍵ないよ。鍵忘れちゃう。今どこ開けてピンポン。ちょうど夕飯作ってるとこだった。うめ、美味しそう。なんでこんなうまいですか。え、そうですか。料理を作ってあんなに喜んでもらえたのは初めてだった。美味しそう。私がいつも二人分の料理を作っていたのは彼氏のためだった。俺知ってるよ。何、一度も帰ってきてないんでしょ彼氏。あんな奴のために泣かないで俺のために笑ってよ。ねえ、一口ちょうだい。ごめんの、ごめんでいいの。緊張しますね、なんか見てる側もね。いや、一番緊張します、ここが。なんかキュンキュンした。俺もキュンキュンした。なんか2回目の方が、本人目の前にしてる方がキュンキュンします、なんか。いや、ちょっとやめて、なんかきついわ、それ。そうね、これすごいね。いや、いいね、なんか。大丈夫、頑張った。筋書きのない声に落ちよう。ありがとう。いや、こちらこそ。まだドラマ続けるもん。ありがとう。本当に続いてる。まだ続いてる。恋愛ドラマなんかしてるもん。もう始まってんの。好きじゃん。これはやばい。今のはやばいな。好きじゃん今の目。今のやべえな。照れてるしめっちゃ。いいね。女性とこう喋ってるワクちゃんってそう見ないから。俺初めて見たよ。リッカちゃんと喋ってるところからしか見ないな。それは違うでしょ、また同じ事務所なんで。同じ事務所に、まあそうですね。現場でワクちゃんと一緒になったこともないから。それもないからさ、こんななんか、そうだな、引っ張る男らしいワクちゃんなんだ。見れたら初めてだし、なんかやっぱ面白いね、恋愛リアリティってね。あと恋愛ドラマな恋がしたい、キスオアキスが YouTube の方でも無料放送、1話が今無料放送してます。ぜひまだ見てないっていう方がいたら見ていただけたら嬉しいです。ぜひぜひ。あと同棲ハウス の、本編で映ってないところだったりとかはプレミアム会員になれば見れるので、うん、そちらも興味のある方はぜひお願いします。また次回もお楽しみに。はい、お楽しみに。お願いします。バイバイ。チャンネル登録といいねボタンお願いします。頼むぜ。